こんにちは、いちごうさぎです。いつもご視聴いただきましてありがとうございます。はい、ですね、もうニュースでも流れてるんですけれども、ガーマル議員さんですけれどもね、YouTube での有名人へのいろいろ暴露というふうな話をされていて、で東京都内にあります、YouTube の配信の管理関係の会社と家宅捜索をされています。実質的な管理会社とですね。で、ご本人にも、事情聴取疑うのことで、帰国、今ドバイにいらっしゃるんですけれども、帰国をするようにというふうな、話が進んでいて、本人も戻るつもりはあるけれども、今は戻れないというふうな話をしています。で、今回のことでどうなんだろう、なんか私も MH さんの件でいろいろ追ってるんですけれども、なんとかブーツにしても結局はとある方を叩いたがゆえにそれで知ったっていう人も多かったですよね。で、それでよってチケットの売り上げが良くなったりとかいうこともありました。簡単に言いますとですね、そういうふうなことになるっていうことは私の中でも、もう皆さんの中でも百も承知だった、ということで、議員になったっていうのもそれも計算のうちであり、これが言論のなんたらの自由というふうなことで、そういうふうなこととするとどうなるかなっていうふうな警告とでも言うのかな、そういうふうな動きも決まっていったじゃないと、議員に選挙自体がいろいろ仕組みがあって、で、そういうふうに議員になるっていうことが決まっているっていう、この筋書き通りっていうふうな形になってるんではないかなと思われます。はい、予想通りの展開ということですね。はい、で、今回ですね、あと柏市の方で、飲酒運転で県警の巡査ですね、20歳ですね、がですね、マッチングアプリで知り合った女とお酒を飲んだ後運転し、それでそれを口外されたくないよねということで160万円を脅し取っていたね。いろんなちょっとこわもての方々と綺麗なお姉さんっていうことなんですけど、はい、そういうふうな警察官ですね。柏市といえばですね、もう本当に、近くですよね。柏といえばもう東京とか千葉とかもうそっちの方にも近く、いつも追ってるね、流山とか、松戸とかあっちのね、大丈夫か、大丈夫なのか、千葉県警
ね、大丈夫なのか？本当に大丈夫なのか？っていうところがあります。はい。千葉といえばですね、触ってはいけないね、案件が多々あったりして、ね。同姓同名の女の子がね、事件にあった事件とかの、それを調査してた元警察官とかね、ますが、大丈夫なのか、千葉県警、大丈夫なのかって、で、それであれなのかな、井戸じゃない、肺の水の件はどうなったんだ？そして、土手に登る映像があるっていうのは何なんだ？っていうとこですね。はい。大丈夫なのか？千葉県警。っていうとこなんですけれども。はい。まあ、いろいろね、ちょっと不可解なことも多々ありまして、ね、他の YouTube の方でもね、やっぱりちょっと今年になってから北海道の方で行方不明になってる女性がいるっていう風な情報もあるみたいなんですけどね、看護婦さんですか、20代の看護婦さんが行方不明になっていますね。はい、その辺もね、ちょっと心配ではあります。あと岡山の方のね、男子中学生ですね、そちらの方の行方もまだ分からずに、まあ、四国あたりをいるのではないかなという感じがするんですけれども、もしね、お見かけされた方、まあ、もしね、知らないでね、保護していらっしゃる方もね、いらっしゃるかもしれないので、ね、速やかにね、最寄りの警察までお連絡いただけたらと思います。本当にね、皆さんのね、情報を公開したことにより、ね、伊豆のね、中学生の男の子はね、無事発見されました。ね、早くね、もうそのことも話したくないぐらいなんです。心の傷をね、早く癒してね、元気になってもらいたいなと思っております。ご視聴いただきましてありがとうございます。チャンネル登録、グッドボタン、ベルマーク通知もお願いいたします。先日あげましたですね、明るみになるのが清いのかっていうね、動画なんですけれども、1と2と分かれてまして、実は本当に申し訳ございません。途中で切れてしまいましたので、2として、今日あげる予定でございます。はい。まだ上がってる、これは上がった頃には上がってると思いますので、よろしくお願いいたします。ご視聴いただきましてありがとうございます。